思わず突っ込みたくなる爆笑会話。なぞなぞ。毎月定額料金を払えば使い放題なものはなんだ？正社員。帰宅。仕事があまりに暇だったので30代の上司に後輩が言った。今日って俺帰ってもよくないですか？頼む、帰らないでくれ。そばにいてくれるだけでいいから。彼女か。試着を終えたお客様に店員が質問した。どこかきついところはありますでしょうか？値段。クレーム。お客様は神様じゃねえのか。他の神様のご迷惑になりますので、どうぞお引き取りください。